では山口大臣閣議後記者会見を開始いたします。では冒頭大臣からご発言をお願いします。はいはい、おはようございます。今日は閣議からみんな仮留守でということで本会議も仮留守でとあとはそれぞれということになってますのでこういうことでお願いします。今日私からは令和4年版環境白書循環型社会白書生物多様性白書等について報告させていただきます。もう本日の閣議で令和4年版環境白書循環型社会白書生物多様性白書を閣議決定しました。また令和3年度原子力規制委員会年次報告を国会に報告することも閣議決定しました。本年度の白書のテーマはグリーン社会の実現に向けて変える私たちの地域とライフスタイル私たちの変革から起こす脱炭素ドミノということです。2030年までに国内外で脱炭素ドミノを起こしていくために必要な具体的な行動を訴えかけていく内容になっています。これまでも私から脱炭素が町おこしや競争力につながり脱炭素を制するものは次の時代を制するとグリーンを制するものは世界を制するということを全国安業あるいは産業界の方々との対話で訴えてきました。本年度の白書でも地域の脱炭素や国民一人一人のライフスタイルの転換と脱炭素社会の実現に向けた施策や取り組みの具体的事例を地域活性化などのメリットも交えながら紹介しています。自治体や企業国民の皆さんにこれを参考に脱炭素に向けた新たなアクションに取り組んでいただきたいと思います。以上です。では幹事社 NHK さんからご質問お願いします。おはようございます。幹事社 NHK の安藤です。はい、冒頭ご発言ありました環境白書についてお伺いいたします。今回の白書では2030年までの期間を勝負の10年と位置づけ今までの延長線上ではない国民一人一人のライフスタイルの転換が必要だと指摘しています。そこで脱炭素に向けて国民が実践しやすい身近な取り組みの具体例を挙げていただき改めて国民への呼びかけをお願いいたします。はい、私たちのライフスタイルに起因する温室効果ガスは消費ベースで見ると全体の約6割を占めています。温室効果ガスの排出削減には国民のそれもう一人一人の皆さんの方で当事者意識を持っていただき具体的な行動に移していただくことが欠かせません。国民の皆さんには衣食住あるいは移動といった日常生活における行動を一つ一つ見直していただいてできるところからライフスタイルを変えていくということでお願いしたいと思います。例えばサステナブルファッションへの転換要するに長く着られるものあるいは環境に配慮した素材でできたものを選ぶということからあるいは食品ロス削減のための取り組み外食で食べきれない場合の自己責任の範囲での持ち帰り、こういうこともあると思います。から住宅の断熱リフォームあるいは絶地化そしてまた公共交通機関あるいは電動車の利用、そういうことが挙げられると思います。環境省としても食と暮らしのグリーンライフポイント事業等を通じてライフスタイル転換の大きな波を創出していこうとしているところです。では他にご質問のある方は挙手をお願いします。質問の前に社名お名前をお願いします。南日本新聞さん。南日本新聞の吉松と申します。はい、昨日国際的に重要な湿地を保全するラムサール条約の湿地自治体に鶴越冬地の鹿児島県出水市と新潟市が国内で初めて認証されたんですけれども、はい、この意義と地元自治体に期待することなどをお聞かせいただけますでしょうか。はい、新潟市は酒田それから出水市は出水鶴の越冬地における湿地や動植物の保全に関する取り組みが国際社会でも評価されたということで大変喜ばしいと思います。この認証契機に2つの市の湿地保全の取り組みがさらに加速して類似の取り組みや認証を受ける自治体が日本各地に広がっていくことを期待しています。
環境省としても引き続きラムサール登録湿地に関係する地方自治体関係府省庁と連携して湿地の保全と賢明な利用ワイズユースを促進していきたいと思います。では他にご質問ございますでしょうか。では中川さん。読売の中川です。はい、どうも。環境省の所管外のことで恐縮なんですが、スポーツ賭博の解禁についてですね、政府内で議論を本格化させるというような話が一部で出ておりまして、議論を呼びそうなお話かなと思うんですが、内閣の一員としてご見解ご意見とおありになりましたらお聞かせいただけますでしょうか。時代とともにね、いろんな国民の意識の進化もあるんだと思います。で、この件に関しては相当慎重に今まで政府はやってきているわけですから、そういう意味では国民のみんながどういうふうに意識として捉えられるかがまずそれが第一だと思います。上から目線であんまり私がどう思うっていうのはちょっと言わない方がいいかなというふうに思います。他にご質問ございますでしょうか。では川崎さん。テレビ朝日の川崎です。冒頭大臣が触れられた通り、脱炭素のグランドデザインを描くにあたって、いろんな産業の方々と全国関係のも含めてですけども会談を行われたと、いうことですけども、その一方で2月18日の閣議後会見で若い方との意見交換もぜひやらせていただきたいと思いますというふうに大臣発言されてますけれども、グランドデザインを描くに際してこう若い方々はどういう未来に対するビジョンを持っておられるのか念頭に置きながら全体の図柄を組み立てたいとおっしゃられてましたけれども、今後具体的な日程など若い方と意見交換を含めてそういったことを考えてらっしゃるでしょうか。審議会っていうかどのグループだったかな、若い方っていうことで一人あえて相当若い方入っていただいたつもりです。で他方、若い方ってもたくさんおられるわけですから、そういう意味でできるだけ多くの方に接触したいなとは思います。まだ日程と検討中です。前大臣の小泉、さんの頃は割と定期的にそういうこともありましたけれども、こういったお話があって、ぜひやらせていただきたいとなってからも特にそういうような大臣室でこうお話をするというようなことも特にないとは思うんですけれども、大臣室のみならず我々全国案件やってますんでね、それから対話フォーラムっていうことで福岡あるいは名古屋でやったりしてますしね、いろんな時に若い方との接触っていうのは全国レベルでやってるつもりです。大臣室でやるのも大事だし、やっぱり全国どういう方々がどういうふうなことを考えておられるのかなということをできるだけ広く受け止めたいなと思います。他方なんか6月中旬に予定してくれてるみたいなんで、もうそれは間近でしょうかね。ありがとうございます。他はご質問ございますでしょうか。よろしいでしょうか。はい、では本日の大臣会見以上とさせていただきます。はい、ありがとうございます。